サワディーカパクチコです。今回私が向かったのはマルサシュロックのフィッシュマーケットという、マルサではとても有名なマーケットで、毎週日曜日の朝早くから昼過ぎまで開かれます。マルサシュロックはマルタの最南端あたりに位置し、私が泊まっているスリーマからはバスを乗り換えて小1時間ほどかかります。なので日曜日にもかかわらず早起きをしました。偉いですね。ところでマルタの路線バスは 1.5 ユーロなんですが、2時間以内ならタダで乗り換えができるんですよ。なので結構距離はあれど 1.5 ユーロで行けました。素敵すぎますね。これ頼むから日本でも採用してほしいところですね。そんなこんなでバス停に着きますと、降りたすぐそばからお店が出迎えていて、海沿いをずっとさまざまな出店が続きます。果物やパンやお菓子、缶詰などの食料品や服や靴やバッグ、調理器具などの日用品、おもちゃ、特産品や工芸品などのお土産物などなど、ありとあらゆる種類の出店がずらっと並んでいます。そしてこのマーケットの最大の特徴は、海沿いをぐるりと取り囲んでいること。とても気持ちがいいです。しかしながらフィッシュマーケットなのに一向に海鮮のお店が出てこないなと思ったら、バス停から離れた側のところにありました。そこだけ人だかりができていて、なんだろうと覗き込むと、新鮮な魚、エビ、タコ、イカ、貝などの魚介が所狭しと並べられており、中には水族館でしか見ないようなコバンザメですかね、魚なども売っており、どうやって食べるんでしょうね。とても面白かったです。私はお菓子とイチゴとスパイスを購入し、魚介はちょっと魅力的だったんですが、持ち帰るのが難しそうなので近くのレストランに入って食べてきました。そこのレストランではお店の方がメニューを見ながら今日仕入れたものを説明してくれました。私は海鮮のパスタとチスクというローカルビールを頼みました。マルタに来て初めてチスクを飲みましたが、想像以上にめちゃくちゃ美味しくて、というかやはりこの地域の料理に合うようにできてるなぁと感じました。チスクはとても安価で手に入りまして、泊まっているところの近くでは3缶で2ユーロで手に入ってしまうので、なかなか叫びたりにならないように気をつけたいところですね。ところで、マルサシュロックへのバスは30分に1本ぐらいなんですが、行きは調べていったんですが、帰りはちょっとタイミングが悪くてバス停で30分待つ羽目になりました。30分くらいなら読書やゲームで余裕で潰せたんですが、もしこれを見てマーケットに行く方がいたら、レストランなどから出る際に時間を調べると待たずに済むと思いますので参考にしてみてください。今回はマルサシュロックのマーケットについてお話ししました。動画はもう少し続きますが、説明はここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。